はい、今回はですね、ラフラボ代表と、あとはミス SDGs の MC として活動されている山本宝さんにインタビューさせていただきます。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ではですね、はい、まず簡単にですね、まあ、1分程度でもいいので、はい、自己紹介していただいてもよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。はい。株式会社ラフラボの代表の山本宝と申します。ラフラボはですね、5年前にクラウドファンディングで誕生して、大阪の肥後橋でカフェとコワーキングカフェスペース、コワーキングスペースとして今運営しています。で、はい、そのラフラボのコミュニティの場を運営していた経験を生かして、今は神戸市西区の、コミュニティマネージャーとして、町の方々のお声を集めるお仕事だったりとか、あと今 SDGs というふうに世の中が大きく動いていると思うんですけど、ミス SDGs として MC タレント活動をさせていただいています。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします、はい、はい、ではですね、早速、はい、質問をさせていただきたいと思います。はい、はい、まずはですね、今山本さんの夢やビジョンを教えていただけたらと思います。はい、いきなりですね。いきなり、はい、いきましょう。夢やビジョン、そうですね、なんか夢っていうのは、はい、なんか大きいんですけど、はい、なんか最近コロナにもなって、はい、こうずっと自分と向き合う時間が多くなって、改めて考えてみた時にも、やっぱり自分の大切な人たちとこれから一緒にこういろんな世界とか景色を見ていきたくて、はい、でそのための手段として、はい、なんだろう、自分の目線というか、はい、女性目線、自分の目線を大事にしながら、はい、世の中の課題というか、はい、こんなものがあったらいいな、はい、世の中にこういうものがあったら便利だなっていうものを作っていきたいなっていうふうに、作り続けていきたいなって思ってます。いいですね、ありがとうございます。はい、今感じたのは女性目線っていうところで言うと、具体的にどんな形で、はい、うん、まあ、どんなことを今なんかやってみたいなっていうことがあれば教えていただきたいと思うんですけど、いかがですか。もうそうですね、はい、5年前に私ラフラボをクラウドファンディングでスタート、皆さんに応援してもらってスタートすることができたんだけど、その時にもやっぱり私自身がカフェをやってみたいな、チャレンジしてみたいなって思った時に、どうやってお金を集めて起業したらいいかが分からなかったんですね。で、あんまり男性だから女性だからっていうわけではないんですけれども、なんかその私の目線でこういうものがあったら新しい一歩を踏み出せるのになってとか、はい、起業できるのになっていう目線を大事にして、はい、ラフラボっていうのを、はい、作ったんです。はい、で、今コロナになって、はい、リアルな場に人が集まれなくなって、はい、オンライン化になったりとか、はい、こう新しいもの見つめ直そうよってなった時にも、はい、やっぱり世の中のこの上の方を動かしている、はい、なんだろう、男性の頭のいい方のこう意見もあるとは思うんですけど、やっぱりこう日常を見つめている私たちの目線、はい、まあ、30歳なんですけど、はい、30歳の女性の目線っていうのも多くのこう、はい、また違った形で社会の役に立てるんじゃないかというふうに思っているので、はい、ママの声とか育児世代の声とか、はい、の困りごとを解決していくっていうのは私にしかできないんじゃないかなと今思っています。ああ、いいですね。うん、なんかやってみたいこととか、どんな社会を目指したいとかっていうのはあるんですか。はい、そうですね、はい、根本には、はい、私のような、人間でも新しいことにチャレンジできる世の中になったらいいのになっていうふうに思っていて、はい、それ一つラフラボなんですけど、はい、何をするかにも今、はい、SDGs っていう言葉があるように、はい、地球にとっていいこと、環境問題にとっていいことにつながっているいるべきだなって思うんですね。はい、うん、なので社会のこととか、はい、SDGs をきっかけに世の中の課題を知って、状況を知って、環境に良くなるために、環境に気をつけながらみんなが
自己実現しながら社会の課題を解決していくような、はいうん、世界環境づくりができたらいいなって思ってます。あ、いいですね、うん、本当環境も変えながらも自分自身も変化していくっていうところで、うん、本当にウィンウィンというか、なんか全てが循環しそうな、はい、感じがしました、はい、はい、ありがとうございます。では次の質問いきます。はい、今ちょっとまだ具体的っていうところまだ本当に構想中なのかなっていうところあるんですけど、はい、今1年後であったり、まあ、3年後っていうところの、まあ、目標とか計画があれば教えていただければと思います。はい、はい、具現化するために今そのラフラボが大阪にあるんですけれども、はいはい、大阪の肥後橋だけでなくてあと神戸と、はい、あと海外にもメルボルンにも1店舗3店舗作りたいなっていうふうに思います。いいですね。で大阪 の, そのラフラボ空間は、はい、あの新しい一歩が踏み出せる心も体も健康になるコワーキングカフェっていうコンセプトなんですけど、はい、世界の、うん、SDGs をテーマにいろんな企業様がこういうふうに活動してますっていうふうにもう歌ってると思うので、はい、そういったこう面白い情報とか面白いうん、取り組みをヒントにさせていただいて、はい、ラフラボ空間に反映していくっていうのを少しずつやっていって、はい、ラフラボに来れば SDGs のことも学べるし、はい、新しい一歩を踏み出すためのこう勉強ができるというふうな場を作りたいなっていうのを一つ思ってます、はい、なので今はそのミス SDGs として、はい、あの国連のユノックスが神戸に、はい、神戸世界の3番目の拠点に選んでいただいて神戸に来たんですけれども、はい、国連の方々から SDGs について学んだことをいろんな企業家とか経営者の方々に伝えていく活動をしていきたいです、うん、本当にもう SDGs の中に入ったというかもうパーソナリティですね、うん、そういったところで本当に実践しながらやるっていうのはとても素晴らしいなと、はい、感じました。はい、はい、ありがとうございます。ではですね、はい、3つ目いきたいと思います、はい、今のその目標や計画に対して、まあ、今現在どのような活動方針であったり、まあ、どのような基本活動を行っているのかっていうのをちょっとさらに具体的に教えていただければと思います。はい、はい、もっと具体的にですね、はい、実際には今神戸市の西区役所さんでまちづくりの活動に関わらせていただいてるんですけど、そこは西区役所が移転するんですね、新しい場所に。で前までは田松というあの昔西区の中心だったら町があるんですけど、そこのにある田松の場所が、移転するので箱が開くんですね、西区役所が。空っぽになってしまう空間をどうリノベーションしようかっていうプロジェクト で、はい、で田松にいる町の方々とか西区の方々にこういう場所ができたらこれからの時代必要なんじゃないか、はい、この場所があったらいいなっていうのを学生目線とか女性目線、あと地域団体の方々の目線とか高齢者の方の目線、はい、皆さんのご希望を聞いて声を集めて、はいはい、こういう場所を作ったらどうでしょうかっていうのを西区役所さんに届ける仕事をさせていただいたりしています。はいはい、ありがとうございます。今日はミス、はい、SDGs として、はい、先日キッズ時計さんとギャップコレクションのコラボレーションイベントがあったんですけど、はい、そこにもユノップスの国連のユノップスが協力してくださって、はい、代表のヨナスさんとかもお話ししてくださって、はいんですが、そこで MC 司会をさせてもらって、未来の子どもたちが住みやすい街を作るにはやっぱりママとか子どもたちにも分かりやすくこの SDGs のことを伝えていきたいよねというふうな広報活動をさせていただいてます。お、うん、ありがとうございます、はい、今お聞きしてやっぱりいろんな方の本当目線から見て、それを本当汲み取って提案していくっていうところで、活動されている部分あるのかなと思ったんですけど、やはりなんかいろんな目線を聞くと、はい、逆にまとめることってなかなか難しい部分も出てくるのかなと思うんですけど、うん、そういったところはどうやって調整とかされてるのかなって、うん、めちゃくちゃ難しいので調整はできないんですけれども、はいはい、
けどやっぱりあの高齢者の方の話を聞いてると若い子のアイディアが欲しいとか、はい、うん、解決するアイディアっていうのはやっぱり、はい、うん、そうですね、課題はそれぞれ別々なんですけれども、はい、皆さんがこう交わって交流すれば解決できることもあるなっていうのは逆に見えてきたのはいいことで、はい、おっしゃる通りいろんな目線があるとこれは一個で解決するのは難しいなって思ったり、はいはい、すごいたくさん難しいことがあって、まあ、ただコミュニケーションを取れる場があれば、はい、うん、今ねいろんな、うん、テクノロジーもあるし、はい、解決できるんじゃないかなと思ってます。あ、はい、うん、ありがとうございます。本当に今こういった時代で場がやっぱ孤独とか、なんですかね、コロナってやっぱりなかなか人と出会いにくい中になって、うん、まあ、そういったこの場があることで本当に、うん、人も少しでも安心、アウトプットすることで安心できる感じがしたので、本当そういったところで、うんうん、いろんな価値を提供しているラフラボさんなんだなっていうのを、はい、感じました。はい、ありがとうございます。うん、ありがとうございます。ではですね、4つ目の質問に行きたいと思います。はい。で、本当、今、いろいろな活動、SDGs であったり、まちづくりっていうところで、今後も、積極的に活動してきてされるっていうところで、そもそもですね、その夢やビジョンを持ったきっかけっていうところであったり、うん、そこまでの出会いだったり、あれば教えていただければと思います。はい。はい。そうですね。そうですね、やっぱり一番初めは、うん、私もともと OL を大阪で2年間してたんですけど、はいはい、社会人2年目の時に一人でスペインに行って、で、あの1週間ほどお休みいただいてスペインに行ったんですけど、はい、スペインに行った時に、はい、子供たちが夜の遅くまで楽しそうに遊んでいて、はい、それをご両親のパパとかママとかもすごい楽しそうにみんなで深夜のもう12時1時とか遊んでいて、なんだろうな、なんかこう、なんだろう、健全というかみんながそういう感じで楽しんでいる様子を見たときに、はい、あ、子供たちも外で遊んでいいんだっていう、なんか固定概念が外れたというか、はいはい、あれ夕方の6時まで帰らなあかんかったんじゃなかったかっていう、はい、あの、うん、ずっと大事にしていたルールが、はい、固定概念が外れて、はい、で、うん、そっちのスペインの方々はやっぱりいるために仕事をするのであって、はい、生きるのを優先する、はい、当時の私は仕事を一生懸命して仕事をするために生きていくっていうような真逆の価値観だったので、はい、もっと価値観を広げて、はい、で自由に自分たちが選択できるような形で、はい、人生とかキャリアとかを作っていけたらいいのになってと思ったきっかけで、はい、まずは自分がそれを体現してみようじゃないですけど、自分もじゃあ自分好きなことやって、はい、仕事も生活も楽しんでやってみようと思ったのが一番初めのきっかけだったんですね、はい、うん、でそしたらこう起業家が集まる場を作ったんですけれども、はい、うん、せっかく、はい、うまく言えないの、こう起業したい人たちが、はい、年商何十億何百億目標に頑張るぞって言って目標を掲げて頑張っている姿を見ていた時に、はい、去年、はい、結構違和感を感じたことがあって、はい、で去年の年末に私1ヶ月間オーストラリアに行ってたんですね、はい、この時期ちょうど、はい、その時にオーストラリアの山火事があって、あのコアラがたくさんなくなったの知ってます？あ、はい、あれびっくりしましたねびっくりしましたよね、はい、なんかその時に、はい、オーストラリアの島にいたんですけど、はい、なんか目の前の森林が燃えて、はい、で山火事が起きて環境が破壊されて、はい、こういう状況なのに、はい、自分の私の携帯を開くと、はい、SNS で、うん、今年の目標は、うん、年商何億いくぞとか、うん、何件も展開するぞっていう、はい、目標が書かれてあって、はい、それはそれで素敵なことなんですけれども、はい、やっぱりその私たち人間は災害が起きてしまうと一瞬で命を落としてしまうし、はい、そもそも植物守らないとみんなで生きているのに地球に生活できなくなってしまうから、はい、もっと地球のことを大切に
しないといけないし、はい、そこにつながるような活動を意識しなければ、はい、意味がないんじゃないかって思ったので、はいはい、そこからその SDGs のことをもっと勉強して、起業家たちにそういう視点っていうのも大事にしていこうねっていうふうに伝えて、はい、活動が始まった、うん、なので SDGs は去年の冬がすごく大きなきっかけになりました。ああ、そういうことですね。はい、今の話聞いて結構やっぱ海外に行くで、やっぱ俯瞰してみて気づきっていうのがなんか多いのかなと感じたんですけど、うん、確かにそうです。海外に行こうと最初に思ったのいつ頃では、そこのきっかけっていうのはいかがですか？覚えてる？海外ですか、はい、いや海外めっちゃ普通なんですけど、はい、大学3回生の時に就職先が決まって、はい、時間があって、はい、何をしようかなって思った時に、はい、周りの友達にせっかくだったら海外に行った方がいいよと勧めされて、はい、そしたらじゃあ興味があったオーストラリア、シドニーに3週間1回留学しに行ってみようと思って、はい、バイトしてユニクロとかいろんなところでバイトして、お金貯めて、はい、で3週間海外に行ったのがきっかけですね。でもその時に、はい、すごい楽しくて、はい、一人で行ったのもあってめっちゃ解放するじゃないですか、海外、はい、うん、この感覚というか人生一回きりなんだから、やっぱいろんなことを知って自分の視野とか世界とか広げた方が絶対楽しいなと思って、そこから毎年1年に1回は絶対に行くようにして、はい、お自分自身も大学もう本当全く一緒です。大学に行って、うんうん、大学になってから本当海外行き始めて、それで本当こういう世界があったんだっていうの本当外れた感じ、うんうんうん、あってやっぱそこからやっぱ癖になるというか、うんうん、立ち返れるっていうのは本当共感する部分はありました。そうですよね、うん、なんかやっぱり最近友達とも言ってるんですけど、なんか大きく人生を変えようと思ったら旅をするのが一番いいよねって、はい、うん、もう旅し続ける人生にしたいですね、はい、いや、いいですね、ありがとうございます、うん、ちょっと時間もあるので最後の質問に行きたいと思います。はい、まあ、本当に SDGs であって改めてまあ街づくりっていうところを本当これから積極的に活動されたい、活動していくっていうところでおっしゃったと思うんですけど、でもそもそもやっぱりそういった出会いがあっても、なんかそれに対して本当に山本さんのように積極的に前に出て活動される方っていうのは本当少数なのかなと思ってまして、まあそこのまた背景というか、そこまでやっぱり自分自身が体現していこう、もっと社会に対して貢献していこうっていうところまでなんか思った背景であるっていうところがもしあれば教えていただければと思うんですけど、いかがですかね、まあ、幼少期の頃とか、まあ、そういったなんか思いとかあったのかなっていうのは、うん、全然ないな、特にないんですけど、はい、けど、はい、やっぱりずっと大事にしてるのが、はい、その自分の目線、30歳の私の、はい、価値観とか考え方って一番の強みになると思ってて、どんだけビジネスとかを成功してる方々、そんな方々は素晴らしい方なんですけど、数値ってるものって何って言ったらこの感性じゃないですか。じゃあこれを生かして形にするのは私たち世代しかいないのに、誰かがやってくれるのを待ってたら誰もやらないから自分がやろうっていう感じです。いや、かっこいいです。本当に見たい意味はなく、なんかやった方が楽しいんじゃないかなって思ってます。うん。そういうことですね。やっぱそれをやっぱ自分自身でやっていきたいっていう、そこまでのエネルギーが湧いてくるのは、なんですか、やっぱ自分自身のあれで、やっぱエゴとかでやっぱ働いてしまう部分もあるかと思うんですけど、それをもっとさらに外に外に発信して増やし、そういった人を増やしていきたいっていうのは、うん、どこからのエネルギーとかいかがですか？うん、そうですよ。なるほどな。なんか初めは自分がやってみようと思ってカフェをしようと思ったんですけど、はい、いろんな壁にぶつかって、はい、で新しい一歩踏み出すまでのこう自分って何ができるんやろうって悩んでる時間が一番しんどかったんですよ。はい、
もちろん今でもこれからしようって思うことはたくさんあるんですけど、はい、その悩む時間の一番しんどい時の気持ちをやっぱり誰よりも分かるというか、私自身がそうやったので、はい、そういう方々の少しでもこう、背中を押せたりとか、はい、情報を提供できたりとか、はい、心になったりとか、はい、本当に死ぬ時って自殺しようかなとか、うつになったりとかってなっちゃう人も多いと思うので、はい、そういう方々に届いてほしいなと思います。はい、それが原動力かな。なんか、自分が挑戦し続けることで、その方々に少しでもなんか光が届けれたら嬉しいなって思います。もう今鳥肌がビンビン立ってます。めちゃくちゃ、はい、素晴らしい、感動しました。やっぱ本当自分自身の体験を経て、やっぱりこれから人のためというか、周りの人もそういった人を増やしていきたいというところで、はい、本当に素晴らしいことを、はい、活動されてるなと、はい、改めて感じました。ちょっともう、はい、いろいろもっと聞きたいんですけど、最後にですね、よかったらメッセージということで、まあ、視聴者の方に何かメッセージがあれば、もう本当になかなかコロナとかもあって、なかなか自分、もやもやして生きてる方が本当に多いのかなと思うので、まあ、そういった中でも、いろいろチャレンジされてるというところで、何かメッセージがあれば、はい、お願いします。はい。なんか、もう最後のメッセージだけでもいいんじゃないかと思うくらい、なんだろう、私も今、本当に世の中が変わっているし、はい、もう風の時代って言われてるじゃないですか、はい、時代が大きく変わって、なので、なんかこう、自分のもやっとするものは全部そぎ落として、どんどんみんなで身軽になって、で本当に風のように、時代に乗りながら柔軟にみんなで楽しんでいきたいなって思ってるので、はい、なんか悩むのも新しい一歩じゃないですけど、はい、悩んでるのはみんなもそうなので、はい、心がワクワクする方に一人に迎える自分でいようっていうのは、はい、もう私もみんなも大事にしていきたいなって思ってます。はいはい、ありがとうございます。いや本当にもうこれからですね、改めてこの風の時代ともなんか言われてますけど、本当に身軽になんか自分の心に沿ってやっぱやっていく、心の自分の本性に沿ってやっぱやっていくことっていうのは大事だなと思いましたし、これからも宮本宝さんはガンガンチャレンジしていくんだろうなっていうので、はい、これからもさらに楽しみにしております。はい、今日は、はい、お時間いただきありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ失礼します。はい、ありがとうございます。